何にもしないのが最高の農法になるということですね。耕さない、雑草を抜かない、農薬も化学肥料も与えない。福岡正信さんは自然農法を実践し、世界中の農業者に大きな影響を与えました。いかにしたら昼寝ができる時間が多いかと、それがもう最大のモットーでしたね。ああするこうするじゃなくて、何にもしないようにするのには、昼寝するのにはどうしたらいいかと。福岡さんは大正2年、愛媛県の現在の伊予市に生まれました。実家は代々続く名家で、父親は村長を務めたこともあります。福岡さんは現在の岐阜大学で植物病理学を学び、卒業後は横浜の税関で植物の検疫の仕事に就き、みかんの病気を研究しました。転機を迎えたのは25歳の時、急性肺炎にかかり死の淵をさまよったことが福岡さんの価値観を大きく変えました。人間の知恵と力とは全く役に立っていないということに25歳の春気がついたんですよ。もう自分の生き方は自然農法をやって百姓になって生きていくだけだと、食って寝て生きとればいいという結論が出てしまったんですよね。福岡さんは研究者のキャリアを捨て、ふるさとの伊予市で自然農法を実践します。科学が無用だと、無能だというか、人間の一切のその科学的知識なんていうのは無駄に終わるということを証明しようとしているんですよね。自分が米作ったりしてるのもそうなんですよね。何にもしなきゃ結構できるじゃないか。やればやるだけ人間、自然から離れて人間の知恵でやればやるほど難しくなるんだ。福岡さんの米作りは常識を覆すものでした。水田に苗を植えるのではなく、種もみを土の上に直にまきます。化学肥料や農薬は一切使わず、代わりに藁をまきます。そうすることで土地が肥え、雑草を抑えてくれるといいます。さらにユニークなのが、稲を刈る前に次に育てる麦をまくこと。その稲があるうちに麦をまいておけば、稲を刈りするときに麦がこれぐらいになっている。そうすると稲があるうちに麦が生えているから、今度稲刈りした後で草が生える余地がない。この常識破りの農法で、福岡さんは他の農家に勝るとも劣らない収量を上げ、次第に世間の注目を浴びるようになります。今の農法っていうのは人間の知恵でやった農法ですよね。で、弥生時代からその前の縄文時代なんかはね、人間の知恵じゃなくて、人間も自然の中の一員としての生活していたことがそのまま農業の方に及ぼす。人間の知恵をして科学をして文明を否定したら、残るのは自然の方で、原点に帰った自然の方しか残らないんじゃないかと。62歳の時、福岡さんは自然農法の経験を本にまとめました。革命というものはこの藁一本からでも起こせる。この藁は軽くて小さい。だが人々はこの藁の重さを知らない。この藁の進化を多くの人々が知れば、人間革命が起こり、国家社会を動かす力となる。藁一本の革命は世界各国に翻訳され、福岡さんの名は広く知られるようになります。国籍を問わず、多くの若者が福岡さんのもとに集まり、共同生活を送りながら自然農法を学びました。ここへ来るまで直前は
大阪で何やっていたって？八百屋ですよ。八百屋は。はい。日本の農村青年は言っちゃ悪いですけれどね、終戦後その近代化とかなんとかいうようなことでですね、徹底的にいわゆる企業農業みたいなのを叩き込まれているんですよ。でうちへ来るのはね、むしろ都会でねコンピューターやった電気の何やしとった自動車乗っとったっていうような人がね、もう先を弾いてみたらまあ大体見通しはついたってで来るような人の方が多いですね。だから畑違いの人で絶望したというか、都会文明から抜け出そうとするようなのが多いですね。福岡さんの自然農法、その集大成といえるのが粘土団子です。土にさまざまな種類の種を混ぜ、水を加えて練り込みます。果樹や野菜だけでなく、クローバーや薬草の種も入っています。この粘土団子を農園内どこにでもまいて回ります。でこれをこういうところを巻いておく。それとスズメが食わない、ネズミが食わない。で一雨降るとこの水分で発芽してこう根が折れる。耕すことがこれを粘土団子で巻けば耕す必要ない。粘土団子をまいた農園です。団子に含まれていたたくさんの種の中から、その場所と季節に合った作物が人間の力を借りなくてもすくすく育つのだと福岡さんは言います。これはね、甘夏ですね。甘夏、この花は？これは大根とかカブとかね。大根なんかはできてるんですか？大根はね、できてるかどうかわからないね。たくさんのものを巻いた時は必ずどれかが成功しやすい。種類を限定して巻くと、ここは大根がよかろう、ここはカブチがよかろうなんて区別して巻けると書いて大きな発見ができない。こんなところにごぼうができると思わなかったところにできるとか。だからたくさん巻いた時はとにかく教えてくれるということです、自然が。粘土団子は世界中で注目を集めました。特に熱い関心を寄せたのが、食料不足や土地の砂漠化に悩むアジア・アフリカの発展途上国でした。福岡さんはしばしば現地に招かれ、粘土団子を使い、土地の緑化や食料の増産に力を尽くしました。その功績が認められ、アジアのノーベル賞といわれるマグサイサイ賞を受賞します。でこの年になりましてね、40、50年自然農をやってきたけれど、結局何をやっていたかというと、考えてみれば砂漠化防止の研究をしていたとも言えるんですよね。砂漠地帯へ行ってみて、自分の自然農が役立つか役立たないかを一つ見てみたいというのが一つの、動機だったんでしょうかね。世間の喧騒を逃れ、自給自足の生活を送った福岡正信さん。自然が主役という信念は95歳で亡くなるまで生涯揺るぎませんでした。何にもしないのが最高の農法になるということですね。何もしない。人間の知恵を否定するし、物に価値があるんじゃないと。人間が生産しているんじゃないんだと。自然が作っているんだと。草一本人間が作っているんじゃないと。自然が作っているんだ。